頑張れ。あいつらどないしてるかな。ああ、あいつらか。またセッションしに温泉行きたいな。行きたい行きたい行きたい。行きたいな。魚もうまいし、温泉にも入りの。君らな、温泉で別の目的があるんとちゃうか。木南はそうやろな。やらしい。健太郎さんには負けますよ。よう言うわ。いやいや、何を言うとんの。お前はそんなんもう全然もう。あの背中は良かったよな。はーい。今日もお客さんいっぱい入ってるからね。頑張っていきましょう。頑張ろう。いや、ケニー何しとんの。お時間ないで。時間ない。勝利のポーズだ。はい、アクション。しゃあ、Here we go。この世は金さえあればできないことなど何もない恋が教えてくれるスリルさ終わる終わる中の誘惑肩でささやき出す悪魔夢の続き抱きしめてか